もしかして雪降った？あ、なんか今えらいすごい降ってんじゃん。何これ。さっきまで全然降ってなかったの。あっちはこれを教えてくれてたんか。風強いんだよね。よいしょ。ちょっとごめん、いっちゃった。あれ出ちゃった。いいよ、行って。ここに長靴あるから。はい、はい、はい。815がちょっと待って。8一回帰ろう。風すごいから。8もう全然。はい、ぐるぐる。
6랑いいか。ほら晴れてきて。一番向いた。よしよしよし。いちご。あら。いちごどうする？服着とくか。あっち寒いでしょ。はいはいはい、あっち。いくよいくぞよしよしごめん。